今週もプレンコの3人はステージ前楽屋にやってきた師匠からアイドルに必要なことを勉強させてもらうことにしました。本日ステージを控えている師匠は先週に引き続きハロープロジェクト所属の5人組アイドルグループキュートの矢島舞美さんと萩原舞さん、先日武道館 2days のライブを成功させクイーンオブアイドルとも言われる実力派アイドルグループのキュート、そんな師匠たちから教わる今週のテーマは、せーの、キュートのアイドル論パート2。今週もよろしくお願いします。リーダーの矢島舞美です。萩原舞です。先週に引き続き2週間も連続で来てくれるなんて、はい、とっても嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。いやもうすごいよね、キュートさんが2週間も出てくれるなんて。いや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 、全然全然、こちらも嬉しいです。めっちゃ豪華だよこの番組本当ですね。いやいや、ね、いつの間にこんなにね大きいラジオになったのそう、あのゲストさんが大きくて私たちも頑張っていこうね。あの、はい、本日はキュートのアイドル論パート2というテーマなんですが、師匠にいくつか質問がありますので答えてください。はい、メイコよろしく。では私メイコからキュート師匠に質問です。普段のホールコンサートとは別に、なるちか、なるべく近くの略というライブハウスの全国ツアーをやっているキュートさん、ホールではなくライブハウスでやってよかったなと思ったことってありますか？やっぱりなるちかって本当に距離が近いんですよ。そうですよね。ライブハウスなので、だからあの声援とかもすごいダイレクトに伝わるし、皆さんの顔とかもね、うん、すっごいよくわかるし、しかもあのなるべく近くって、そのいつも私たちが行けないところにこう自分たちで行くっていうコンセプトなんですけど、行ったことないところにも行けるので、うん、すごい私たちもなんかいろんな地方のあの名産とかも食べられたりとかするので幸せがたくさんですね。そうですねおーすごい、なんかハロプロさんっていうとあんまりこうライブハウスとかでやってるイメージないんですけど、うん、他のグループはやってたりするんですか？今スマイレージというグループと一緒に回ってるんですけど、うん、他のグループもこう2-2とかで分かれてたりとかしてやってたりとかするので、結構みんな全体的になるちかはやってますね。なんならあのこっち側の汗がちょっと飛んだりとかもありそうですね。ありそうあるかもしれないけど、なんかお互いに汗かいてるから分かんないと思う、ね、もうお祭り状態じゃないですか。1月5日にフランスパリ公演をやったキュートさん、日本人のお客さんとフランス人のお客さんの違いってありましたか？フランスに行ったの初めてだったんですけど、なんかフランスの方って私たちがまだ出てない時でもずっと歌ってくれてるんですよ。そうだったね。歌ってるんですか？はい、なんか曲がこう BGM みたいなキュートの曲がずっと流れてて、こう会場をこうなんていうの準備してる間に、その時もずっと一生懸命歌ってくれてて、出てきたらもう何倍の力を出してきてくれて、もうなんか全然違くて、なんか私たちが喋ることにキャーって言ってくれて、なんかモテ期来たかなって思った。そうだよちょっと浮かれましたね。そう、なんか調査を行ったんですよ、向こうでこう誰のファンが一番多いかみたいなのを調査してくれた人がいて、まいちゃんね一番こう票が集まってたんですよ。フランス人から超モテモテ、うん、でもちょっとは何だろう、こう顔の雰囲気もね、なんかちょっとハーフっぽい顔してるし、確かに、でも本当にフランスの方々が可愛いし、もうイケメンばっかだったんですよ。いいなー、行ってみたい。だから逆に私たちがね、もうなんかキュンキュンさせられましたね。なんかもうやっぱりなかなか会えないじゃないですか、やっぱ海渡んなきゃいけないし、だからもうもしかしたら一生会えないかもって思ってたような人たちがこう会えたっていう時の感動の、なんだろう、こうもう泣きながらわーみたいな喜んでくれるの見て、なんかこっちまで本当に今まで行けなかったこと申し訳なくなるくらいすごい嬉しかったです。はい、おー、なるちかになりましたね。そうですね。すごい。行けた。ではここでキュート師匠に先週と同じく私たちとっても新しいことを頑張っていこうと
這いつくばってる曲を聴いていただきたいと思います。先週に引き続きコメントお願いします。カバーしてもらってもいいですよ。メイコ、それでは聴いてください。プレンコで、せーの、夢と愛。プレンコの新曲夢と愛聴いていただきました。これがプレンコの初めてのシングルなんですよ、はい、すごい、おめでとうございます。ありがとうございます。キュートさんが初めてシングルを出した時ってどんな気持ちでしたか？本当嬉しかったよね、うん、そうですね。でも本当にレコーディングも今よりもすごく緊張してて、言われたこととかもできなかったりとかして、なんかそれに比べたら今はだいぶこうリラックスしてできるようになったなって思うんですけど、とにかくレコーディングはもう歌詞カードに載ってガッていろんなこと書いてやってましたね。私も本当になんか一生懸命練習したつもりなのに、なんかブースに入ったらなんかあれちょっとなんか緊張しすぎてなんかわけわかんなくなってきたとか思ったりとかしてたんですけど、そうですね、本当にでも嬉しかったですね、うん、嬉しかったですね。私たちもすごい緊張したんですよ。私だけかなで、あーキュート師匠、もうすぐステージで出番のようです、はい、発表予定のお知らせとかありますか？はい、キュートはですね、11月の6日に両面シングルで都会の一人暮らし愛ってもっと斬新が発売になっています。あのまず都会の一人暮らしは、まあ、ちょうどまいちゃん17歳なんですけど、はい、これくらいの年の子だったりとか本当に共感すること多いんじゃないかなって思いますし、歌詞が具体的なので想像できるんですよ。頭の中で絵が浮かぶので思い浮かべながら聴いてほしいなって思います。あと愛ってもっと斬新の方はですね、こちらはかっこいい感じの曲になっていて、2拍3連で結構ねリズムも変わってるんですよ。こういう2拍3連、はい、なんか難しそう。歌うのもすごい苦労してる、未だにライブとかでもリズムちょっとこう言われることもあるんですけど、絶対取れない、難しくて私たちもそういう挑戦もさせてもらった曲なので、はい、ぜひそこに注目して聴いてもらいたいと思います。はい、でもう出番です、師匠、はい、それでは1曲お送りしながらステージに向かっていただきたいのですが、曲紹介お願いします。それでは聴いてください。キュートで愛ってもっと斬新。せーの、本日はどうもありがとうございました。さらばじゃー。